します。お祭り区域内など小型無人飛行機、ドローン等を飛行することは大変危険ですのでご遠慮ください。繰り返し本部よりお知らせいたします。お祭り区域内での小型無人飛行機、ドローン等を飛行させることは大変危険ですのでご遠慮ください。